打ち上げを会場の皆さんとカウントダウンでスタートしたいと思います。5、4、3、2、1、0という合図で花火を打ち上げますので、皆さんも一緒にカウントダウンをお願いします。それでは皆さん、大きな声でお願いします。5、4、3、2、1、